ヤッホルメ、あ、こっちか、こっちか。はい、今のところの結果がですね、古賀さんが2ポイント、鈴木さんも2ポイントということで同点ですね。はい、はい、続きまして4ホール目です。こちら13番ホールのパー4、344ヤードです。はい、はい、あ、助け求めてたね、ごめんね、ごめんね。そう、やっぱさっきのくじ運がね、私はもうどうしても悪かったんで、はい、まあナイスパーでしたけどね。そうですね、点数取られてしまったんで、うん、こっからまた頑張りましょう。またアトラクションホールあるからね。そうですね、それまで。ということで、じゃあ早速やっていきましょう。はい、はい、お願いします。リズム、うわ、これは素晴らしいですよ。超えたかな、余裕。え、よし、今キー超えようとしたってことですよね、はい、そうでしょう。ナイスショットよ。こっち狙うんじゃないんですね。ナイスショット。おー、ナイスショットです。私はあれしかないな。いや、私普通に古賀さんのこっち飛ばした、うん、こっちの狙いしか分かんなかった。あの、違う違う、あれの上が230、はい、まあ40キャリーあれば全然いくから、はい、だからドライバー持ったんだよ。あ、そういうことだ。そう、だから鈴木さんにとってはすごくやっぱ広くなるの、飛ぶから。そうですよね。そう、注意しなきゃいけないのは、まあ、左かな。左ですね。そう、左の方が近いかな。けど、まあ、やっぱり広いよここは基本的に。いや、すごい。そうで、私はやっぱ狭いよ、あの間しか打てないから、うん、そう、飛距離がね200、まあ、キャリーが200あるかないかぐらいだから、やっぱ飛距離が出る出ないでその視野も変わってくるんですね。変わる変わる変わる。だから有利は絶対有利なんだよ、飛ぶ人っていうのは。うん、そうですよね。そう、でやっぱ女子の選手ってミート率がいいんですよね。ミート率いいですね。狙ったところに当てれる感じなんです。それがやっぱり40から45ぐらいなんで、うん、そのぐらいのヘッドスピードだとそこそこ行くんです、うん、やっぱ50超えてくると速いから、うん、やっぱちょっとずれちゃう。なるほど、確率が低くなっちゃうんですね。そう、だから男子と女子の違いって、うん、そのスピードの違いでちょっとずれても、女子だったら今のいい性能のクラブだったらやっぱりその曲がる幅がそんなにいかないんですけど、それがまあ本当に 5ポイントぐらいのスピードの差で、うん、その先で10ヤードぐらいやっぱり違ってくるんですよね。うわ、素晴らしい。あんなもう最高のライじゃないですか。私なんかもう 最低ですよ。すごい、すごい左足下がり。こんなところで止まるならもうちょっと前まで行ってくれればいいのに。セーフ。ね、でもあるんだな。随分開いちゃいましたね。プロ、こういう、うん、こういう傾斜で左足下がり、うん、どうやって打つんですかこういう時は。もうこれだけひどかったらボール真ん中ぐらいに置いて、うん、結構もう左体重で、はい、でもうちょっとこう開きながら当たればもうちょっと左に飛んでくれたんだけど、やっぱりこうインパクトが普通のスイングの感じで当たっちゃったから、はい、私は今右に飛びましたけど、結構やっぱ難しいよね、閉じながら打たなきゃいけないんで、今のはちょっと傾斜がきつすぎたから結構難しかったです。私もあんまりいいショットじゃなかったですけど、まあこのミスは出るよなっていう感じでしたね。でも予想ないというか、うん、私ね、どっちかっていうと手首であんまりやりたくないんですよ。あの手首の怪我でもともとやめてるんで、手首で操作したくないんですよね。だから体でやるんですけど、はい、今のはもうそのままいつものスイングの感じでやっちゃいました。うん、っていうぐらいなんかいろいろやらないとうまくいかないぐらい傾斜がきつかったです。難しい傾斜でしたもんね。難しかったね。おー、いい感じ。あ、右か。ちょっと、お、ナイス。ありがとうございます。ナイスです。わー、強い。おー、あー、止まれ、うん、止まれ止まれ。打っちゃったね、これ。止まりました。う
わあ、いいもん見せちゃいましたね私。結構ツーっていきますね。ね、下ってるもん。思ってるよりも曲がり幅が大きいんだよな、うん、今日は。自分の見立てよりも。こちらバーディーパットになります。弱い。おー。ナイス。まあ、OK ですけどね。お先に。でもなんか踏んじゃい。いいです、またいいです、またいいです。何ですか？はい、ナイスパー。ありがとうございます。ということで1点獲得です。うまい。うまい。危ねえ。はい、1点獲得。1点獲得です。ちょっと雰囲気出しちゃったじゃん。危ねえ。14番ホールパー3の195ヤードになります。長いよね。でも長いですよね、ここ長いですね。、はい、195って言ったら、はい、まあかなり難しいパー3ですよね、はい。まあ、ただ何もないっちゃわけでもないね、左バンカー、ね、バンカーがたくさん。何もないっちゃわけでもなかったですね。なんかここのコース結構バンカー結構ありますよね。バンカー多いね。多いですよね。あとグリーンの花道が使えないホールも結構ありましたもんね。はい、いい球打ちましょう。はい、はい、お願いします。戻ってこい。これもちょっと上がっちゃったから。あ、届きましたね。ギリギリ。ナイス。ナイスです。ありがとうございます。うまっ。やばい、これはちょっと優しく打ったけど届け。あ、ナイス。うわ、ナイスです。ありがとうございます。うわ、やっぱすげえ。もうちょっと転がると思ったんですけど。あれライン出しですか。そうですね。これで振ったら多分大きいんで。そうね、3番ウッドで200ちょっと飛ぶ時もあるから、はい、それだと大きいでしょ、はい、なんかちょっと短く持ってフィニッシュ大きく取らないようにして。そう、でも緩ませないっていうね。ライン出ししようとするとアマチュアってこう緩むじゃないですか、はい、緩むんですよ。で、開いたりするじゃないですか。そうなんですよ。基本的に開きます。だから浮くんですよね、手元が。でそれはインパクトで合わせるからそうなるんですよ。で、私は思うんですけ ど、 なるほど。インパクトっていうのは絶対変えたらいけないものだって私は持論があるんですけど、うんうん、そう。だからもちろん昔上手な時はやっぱりインパクト強めに入れて球ももちろん強めに打ったりとかしてたんですけど、もちろんリスクはありますよ。その開いちゃうとか、まあ、かぶっちゃうとか、そのリスクはあるんですけど、昔はもうその練習もしてたんで、まあ、上手じゃないですか。だから今はもう練習もしてないし、もっとミスする確率が高くなってるんで、もう短く持ってパンチショット、なるほど、それで距離を落とすっていう方法しか使わないです、ね、はだっていかにミスを小さくするかですからね、ゴルフって。そうですよね。そう、やべ、ヒールに当たった。あー、なんだ今の、どこに当たってんのよ。重いんだわ。よし、届かないと入らない。これがパーパットなので、これ入らなければ点数獲得ならずです。そうですね。はい。うまい。うまい。ナイスパー。よし。ということで1点獲得です。ありがとうございます。なんとか。スライスって呼んでましたよね。はい。スライスって呼んでます。クワプラも同じくパーパットです。ナイスパー。ナイスパーです。ありがとうございます。ナイスパーです。お二人とも1点獲得です。なんか私ちょっとしびれる勝負してるんですけど。自分でしびれるパット打っちゃってる。いやしぶとい。あの距離のパットは入ったの良かったです。ナイスパー。ナイスパーです。ありがとうございます。
次のホールがですねイベントホールになっておりまして、まずい、同点でイベントホールはまずいこちら6ホール目ですね、はい、15番ホールパー5、488ヤードです、はい、でそのこちらイベントホールがですね、はい、じゃん、アンパットボールホールです。でこちらはですねありがとうございます、鈴木さんだけにチャレンジしていただきます、はい、で鈴木さんこちらからこのボールを使っていただいて、はい、ワンパットで決めればボーナス点1点獲得になります。例えばですねパー取ってプラスワンパットボール成功でしたら2点もらえます。お嬉しい。で古賀プロはここ普通にプレーしていただきます。普通、私は普通、私は普通ですよ、ね、でこちらですね、はい、プレー中なくしてしまいますと、はい、その時点でもこのホールワンパットボールチャレンジなしと失格となりますので、なるほど、ボールをなくさず最後まで、わかりました、お願いします。ありがとうございます。うわっ、バグった、うん、あー、うん、いや、まだ大丈夫、まだ大丈夫力んじゃいました。ちょっとそうですね、力んだって緩みました。今緩んだんですね、あの、ほどけちゃいましたね、リリースが早かった。私は右行っちゃった、まあいいか、はい、大丈夫ですね。鈴木さん多分ちょっと寝ちゃうんですよね、はい、それでこうやって入ってくるんですよ、はい、だから当たるときはもちろんこうやって寝ててもこう普通に来てしっかり当たって、うん、基本的にはこのスイングだったらドローが出るはずなんですよ。あ、はい、最近そんな感じです。そうですよね、はい、だったらあのこう来るからここはちょっと一回直したがいいかもしれない。そうするこう来るとやっぱどうしてもこうやっても寝てしか入ってこないんですよ。こうなる、こう上がるでしょ、でこう来たらこうしか来ないんですよ。でもこれがちょっと立つと、あのかぶりすぎは良くないですけど、でもちょっと立つことによってやっぱこう入ってくるんで、そこちょっと意識したがいいかもしれないです。それがひどいんですよね、こう来た時に今こうなってるから。なるほど、それやっぱダフりますよね。でここまで持ってくるってやっぱよっぽど左にずれてないと当たらないんで、ここがひどくなっちゃうとちょっと大変かも。いやこれは上手いから言ってんだよ、うん、気にしなくていいからね、はい、上手いから、はい、そうですね、私は上手いからちょっとスイングの話をしてるだけなんで。ないの？おお、それ逆に辛くない？逆に辛くない？それ打ちにくいってことですよねちょっと待って、これはあかん、これまずいね、この打ち方わからん。これどうやって打つんですか？これはやばい。いやこれはだから全然わかん、足はどう、足場もいやもう短く持ってあのフェアウェイまで行けば上等でしょ、うん、難しい、これこれは難しいよこれは難しいここにしてしまった自分が悪いんですけどね。いやこれはもうバンカー入ってた方がもういいもん。鈴木さんそれ何で打つんですか？これ7番7番で7番だとちょっと曲がるからな。ああ。そうね、7番つらいかも。もっと今の7番ダメだったりですか？9とか選択が9とか逆にユーティリティとかの方が良かったかも。やってみます。おう、やってみましょうよ。打ってみてもいいですか？うん、あ、ユーティリティでいってみます。ユーティリティで一回行ってみます。ユーティリティで打てるんですか？ここでもちょっとこの角度がつきすぎちゃうからどうですか？ドンって、あ、ありかも。まあフックするんで一応ちょっと右向いて打たないとあれですけど、はい、あ、ユーティリティありですね。あ、そしたらもっと左で良かったですね。なるほどなるほど、うん、ユーティリティでもユーティリティでいけるんですね、うん、これは今度こういう場所に来たらありですよね。したら方向あっちでも良かったですもん ね、 なるほど。9番、そっか、これちょっと開いた方がいい。いや9番なんで開くとシャンクしますよ多分。開かなくていいと思う。開かなくていい9番。あ、ユーティリティですよ。ユーティリティでいきましょう。ユーティリティ、あ、ごめんなさい、やっぱどっちにしろライが難しいんですよ。意外でした、はい、意外なクラブ選択。だからやっぱユーティリティってすごい都合のいいクラブだよね。確かに。ほう、
お、これは右に行ってるぞ。ちょっと行き過ぎたか。大丈夫そう。セーフですね。あれ飛びすぎ。入ってない。うまっ。これも右か。どうだ。ラフ。セーフですね、うん、あれがだいぶ気になってる。3打目、4打目でしょ。次4打目だから狙えないから、よし、ボギー狙いでいこう。まだ狙えるかも。今カメラに向かってボギー狙いでいこうって言ってたんですけど、あ、これまだ狙えんのか。全然狙えますよ。あ、これ空いてそうだね。あ、いや全然いけますよ。いやちょっと気にかすれたけども、あーちょっとワンパットチャンス。えワンパットチャンスよ。乗っちゃいました。今乗ってない。リズムがおかしかったな。速、ね、くなった、うん、いやでも乗ってないんで。乗ってないからもうワンパットはチャンスです。あ、そうだね。そう、逆に微妙。9番で、はい。もう短く持ってパンチショット。これ落ちてくれ。落ちろ。でかいかも。うわ。どう？お、ナイスオン。ちょっと大きいか。ナイスオンです。はい。ほお。いやちょっと大きいかな。やばい。そう。バーディーチャンスだこれ。よし。いいとこでした。バーディーだ。お、あれワンパット。ワンパットあれですね。どこに寄せるか。ワンパットあるよ。さて鈴木さん。はい。こちらから寄せてからワンパットが始まるので。そうですね、まあ寄せて、うん、もうタップインぐらいまで行きたいですね。いや落とすところによってこれ決まりますからね。早そうなんだよ。何をしてるんだ。今何が起きました。鈴木さんに緩みましたね。今緩みました。ピンチ、ピンチです。あーまずい。せっかくのこのチャンスだったんですけども、ね、チャンスというかね、ハンデもらってるのに。さてそれでは鈴木さん、今からワンパットボールチャレンジになります。はい、ドン。結構距離残っております。もう入れるしかないからな。入れるしかないですね、うん、一回出すもありますよ、うんさて、このパット、決められるのか、決められないのか。あ、切れる。あ、全然違う。残念。ということで、ワンパットボールは失敗。失敗です。そして、この時点でもう今点数ありません。さて、古賀プロはバーディーパットですね、うん、ここは取っておきたい。うわーい、ナイスバーディーということで、古賀プロ2点獲得です。うわー、ナイスバーディー。入るな入るなって思ってた自分が今言いましたね。すごい、ナイスバーディー。ありがとうございます。バーディー取れないと鈴木さんに勝てない。かっこいいです。全部打ちましたね。OK、はい、です。はい、ありがとうございます。はい、ということで鈴木さん、ここチャレンジ失敗。ポイント獲得ならチャレンジ失敗や。チャレンジ失敗。やばい、でもここで2点差つけられてるってことですね。ここで結構、そうですね。やばいな、これは。バーディー取らないと多分、ほんと鈴木さんに勝てない。